無知な者に忍び寄る。みんなも大丈夫？知性は生存へと導いてくれる。いいか、俺はずっとトレーニングをしてたんだ。そろそろ実践といこう。今回のチャンピオンです。俺を倒したい奴はいるか？まずは俺を見つけろ。僕はジャンプマスター。俺らは高所恐怖症じゃないからな。助かるぜ。ここに着地しよう。了解。最高の瞬間だ。あっちに敵がいる。独立フェンスを設置する。ダメージを受けた。リロード中だ。独立フェンスを設置する。アークスターをな。攻撃されている。ファーストキル発生。ファーストキル。死の循環が回り出した。ラウンド1、リングのカウントダウンが始動。撃たれている。攻撃を食らってる。ダウンしちゃった。デコイを行かせる。このミラージュが助けてやる。臨死体験を味わった。連中を片付けたら膨大な記憶が必要だな。ガストラップを設置する。敵確認。ダウンした。敵を確認した。かなり平凡な戦いだったかな。この戦いはそうチャンピオン撃破。そら壮絶になるぜ。クリップは髪留めのこと。これはマガジンよ。やることがあるからテキパキ行くよ。今回のチャンピオンです。じゃあこの俺がジャンプマスターだぜ。
ひょっとしてここに着地できないか。リーダーに続け、この俺にな。勝てればどっちでもいいんだが。こっちを探索。標的を発見。アークスターを投げる。ラウンド1、リングのカウントダウンが始動。すごい。全員リングの中だ。追っ始めてくれたようだな。救助お願い。敵が来た。で騙してやる。こっちだ。もう一人仕留めた。ここ敵を確認。敵を仕留め。グラップル研磨完了。力強く戦い、良き勝利を。今回のチャンピオンです。やった。僕がジャンプマスターだ。ここに着地しよう。君が人間なら息を止めることをおすすめするよ。こっちにいい？オッケー。了解。ファーストキル発生。ファーストキル予測できなかった。ラウンド1、リングのカウントダウンが始動。次のリングまで距離があるわ。行くぞ。ボディシールドを発見。標準ストックを発見。レベル2だ。ロングボー DMR を発見。チャンピオン脱落。これは使える。新しいキルリーダーね。気をつけて。私のだ。
こっちを探索しましょう。バレルわかったピースキーパーを発見。私のだ。リボーションを発見。行くぞ。フラウラー SMG を発見。ショットガンボルトを発見。レベル2だ。私のものだ。こっちにいいものがあるか。オッケー。こっちよ。リングまで距離があるスコ。ープを発見。近距離用ね。こっちを探索しましょう。わかったポータ。ルの奥は。ありがとう。リングまでポータル展開。スナイパーストックを発見。レベル3ね。ポップアップ。拡張ヘビーマガジンを発見。私のだ。感じる。誰かここにいたわ。警告リング閉鎖中。どうしよう。リングが動いてる。中には誰もいない。拡張ライトマガジンを発見。レベル1だ。報告ケアパッケージを輸送中です。あそこで何かが起きたみたい。聞いて。ケアパッケージが来る。標的発見。了解。敵を発見。周囲環境をマーク中。標的を。あっちに標的がいる。この先にドロップシップよ。あっちに標的。新しいキルリーダーが決定しました。警戒を。新しいキルリーダーよ。こっちよ。オッケー。敵発見。あそこに敵がいる。半分が消えた。残りは半分。
ダウンした気をつけろ。リロード。シールドをリチャージしないと。シールドリチャージ進行中。トンネルを開けるわ。敵を確認した。見つかった。攻撃されている。残りは僕たち。リロード中だ。敵をダウンさせた。リロード中だ。攻撃を食らってる。敵がダウン。リロード中よ。修理中。あそこに敵がいる。気をつけて。こっちだ。グレネードが来る。攻撃を食らったわ。じゃあ敵兵を捕らえる。味方のマナーを手に入れた。やった。これで復活させられる。もしマスターを見つけたら今日の出来を報告するんだ。俺の姿が見え消える。また現れたらドゥン。お前は終わりさ。勝つしかない。楽しもう。今回のチャンピオンを紹介します。覚悟を苦痛の始まりよ。僕がジャンプマスターか。じゃあまあ飛びマスター。ここに着地するのがいいと思う。さあ行こう。楽しい楽しい長距離落下だ。
フルを使用。EVA8 を発信。よし、これは使えるな。撃たれた。敵の姿を確認。敵のダウン。リロード中だ。リロード中よ。リロード中だ。敵を倒した。いい気騙されろ。ここに敵だ。攻撃を食らってる。シールドがいる。見つかった。攻撃を受けてる。リロード中よ。敵が間近だ。目の前にいる。グレネード。撃ちましょう。アクターを投げる。新しいキルリーダーだ。すぐに変わってやるよ。リロード中よ。フラグを投げた。リロード中だ。攻撃。トンネルを通るのよ。さあ、デコイの出番だ。リロード中よ。リロード中だ。落ち着け。俺に任せろ。シールドをリチャージ中。ありがとう。リロード中だ。部隊を壊滅させた。我ながらお見事。いいキルだ。ボディシールドを発見。レベル2だ。警告。リング閉鎖中。ラッキー。もうみんなリングの中だね。故障箇所を修理中。シールドをリチャージ中。手当てする。自己修復中。ケアパッケージ輸送中。ケアパッケージ交換。僕の大好物だ。ヘビー、こっちはどうだ。助かる。ちょっと待て、回復中だ。残りは 50% だ。わかりやすい数字だろ。パッと手当てをしよう。自己修復中。向こうにケアパッケージがあるわ。ポータルを設置する。ポータル展開。グレネード。助かる。マジかね。ジップラインの時間だ。ダウンさせられたわ。騙されろ。
地をつかみ取るわよ。俺はこういう遊びが好きなんだよいいだろ。今回のチャンピオンです。負けるのはつまらない。だから僕は負けない。よっしゃ、この俺がジャンプマスターだぜ。ここに着地するのがいいと思う。ああ、リーダーに続け、この俺にな。勝てればどっちでもいいんだが。騙されろ。報告。ファーストキル発生。ブラウラー SMG を発見。ポップアップを発見。ラウンドセレクトファイヤーよ。1。リングのカウントダウンが始動。次のリングまで距離がある。ブラウラー SMG を発見。助かる。 R99 を発見。デコイで騙してやる。モザンビークを発見。ポップアップを発見。ボディシールドを発見。ロングボウを発見。新しいキルリーダーが決定しました。俺のだ。新しいキルリーダー。すぐに変わってやるよ。新しいキルリーダーが確定しました。新しいキルリーダー、注意しないとね。こっちにいいものがあるのかも。ああ、ポップアップがいる。標的を発見。デコイで騙してやる。スピットファイヤーを発見。ショットガンボルトを発見。レベル3よ。デコイを行かせる。残り1分でリングが閉じる。残り45秒。リングは遠いわ。
ナイパーストックがいる。標準ストックを発見。レベル2よ。ありがとう。騙されろ。警告、リング閉鎖中。やばいぞ、リングが閉じちまう。あれは痛いんだよ。シールドバッテリーを発見。シールドバッテリーを発見。報告、ケアパッケージを輸送中です。こういうケアパッケージが投下されたわ。デコイを行かせる。残りは 50% だ。分かりやすい数字だろ。あっちに敵よ。了解。攻撃中。リロード中よ。リロード中だ。セルビットグレネードを投げた。リロード中よ。見つかった。騙されろ。リロード中よ。シールドをリチャージ中。フラグを投げた。フラグを投げた。フラグを投げた。さあ、守られる。アークスターを投げた。アークスターを投げる。気をつけて。リロード中よ。引き金が勝手に動くと思ったの？この日のために髪をカットした。リングで決めて悪いはずがねえ。私はレイス。仕事の邪魔しないでね。敵を殲滅する。今回のチャンピオンを紹介します。覚悟して。君を倒しに行くよ。ジャンプマスター。俺らは高所恐怖症じゃないからな。助かるぜ。ここに着地ができるかどうか。俺はどっちでもいい。リーダーに続け、この俺にな。勝てればどっちでもいいんだが。
ファーストキルをゲット。ラウンド1リングのカウントダウンが始動。もう次のリングにいるのか。勝利の香りだな。まるでいい方がなんだ。まあいいか。 EVA ショットガンを発見。ボディシールドを発見。レベル1だ。新しいキルリーダーが確定しました。誰かあの新しいキルリーダーを片付けてくれ。生意気だ。ピースキーパーを発見。ポップアップを発見。セレクトファイヤだ。ボディシールドを発見。レベル2だ。よし、これは使えるな。ありがとう。ショットガンアモー、ウィングマンを発見。これは拡張ヘビーマガジンを発見。レベル2だ。ヘビーアモがいる。グラップルを使うよ。向こうはどうなってるかな。ライトアモを発見。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル1だ。ポップアップを発見。セレクトファイヤだ。ここに敵をダウン。リロード中だ。ちょっと待て、回復中だ。部隊を丸ごと仕留めた。やったね。シールドをリチャージ中。シールドをリチャージしないと。拡張ライトマガジンがいる。手当ヘビーアモがいる。ヘビーアーモー発見。これは使える。ありがとう。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル3だ。そこに人がいたみたいだ。警告リング閉鎖中。よし、リングの中ね。騙されろ。ヘビーアモを発見。部隊は半分しか残ってないようだな。僕のだ。スナイパーストックを発見。レベル2だ。ケアパッケージ輸送中。バッチリだ。わかった。おい見ろよ。ケアパッケージが来たぞ。トンネルを開けるわ。
一体発見。ポータル展開。敵への攻撃を開始する。アークスターを投げる。フラグを投げた。リローフラグを投げた。騙されたな。ドリロード中だ。敵がダウン。敵に撃たれてる。リロード中だ。違う敵をダウンさせた。回復中。でも警戒はしてる。リロード中だ。リロード中だ。デコイを行かせる。シールドバッテリーを発見。医療キットを発見。ヘビーアモを発見。ボディシールドを発見。レベル3だ。各ポップアップを発見。スカルピアサーだ。チャンピオン撃破。チャンピオンは判断を。修理中。ラウンド2。リングのカウントダウンが始動。スコープを発見。近距離用だ。標的を発見。バッチリだ。わかった。故障箇所を修理中。あっちに敵がいる。敵がいた。しょぼそうだ。標的を発見。射撃開始。フラグを投げた。リロード中よ。敵を仕留める。敵を確認。わかった。パッと手配をしよあっちに標的。わかった。残り1分。リングは遠くない。う。バッチリだ。こっちよ。よかった。リングは近い。残り1分を切った。悪党がいるぞ。了解よ。わかった。残り30秒を切った。リングは近い。あっちに敵が。
されたな。アークスターを投げる。一つ見つけた。ポータルを設置する。騙されろ。ポータルを設置したわ。フラグを投げた。フラグを投げた。敵を確認。おい見ろ。ここに地球がいる。フラグを投げた。フラグを投げた。フラグを投げた。ベーコンに任せろ。バナーを確保した。部隊に復活させてやるよ。バナーを確保した。部隊に復活させてやるよ。あと2部隊も残ってる。こっちは俺一人か。やれやれ参ったね。騙されろ。デコイで騙してやる。攻撃来た。何発か食らっちまった。騙されろ。シールドリチャージ中。リングが閉じるまでちょうど1分で。やれやれ。アークスターを投げた。敵が間近だ。目の前にいる。
のチャンピオンが誕生しました。